はい、それではですね、もうコンサート最後になりました、カシオペアの大変代表的なナンバーで、私も4分の1だけ権利を持っているこの曲をですね皆さんに演奏して終わりたいと思います。それではお聴きください。雨の日も曇りの日も風の吹いてる日も雪の日も霧の日も意味も違いますが、お送りしましょう。晴れ